します。20時10分発の宇都宮行きですが、宇治へ蒲坂間線路内異常などを感じたため安全の確認を行っております。詳しい情報は指定この放送にてお知らせいたします。ご案内いたします。20時10分発の宇都宮行きですが、蒲坂宇治へ間線路内異常などを感じたため安全の確認を行っておりましたが、安全の確認が取れ運転再開となりました。列車遅れまして大変ご迷惑をおかけしております。到着までもう少々お待ちください。1番線ドアが閉まります。ご注意ください。